ビル用マルチエアコンの安全対策を。業務用ロス内でもっと簡単に。ビル用マルチエアコンの安全対策がもっと簡単になればいいのにな。安全対策には遮断の他に換気から選択できるのを知ってますか？換気知っているけどあまり検討したことがないな。清掃工事の手間がかかるんでしょ？業務用ロス内を使えばそんな心配はいりません。業務用ロス内をビル用マルチエアコンに接続する従来の作業だけで換気での安全対策が実施可能。万が一冷媒漏洩を検知した時には検知器と連動して換気を行います。なるほど。従来通り室内外伝送線を業務用ロス内まで接続すればいいのか。施工がかなり楽になるね。もっと詳細情報が知りたい。詳しくは概要欄から URL をクリック。